こちらがオンデマンド研修超サポウェブ塾のログイン画面です。付与された受講用ログイン ID とパスワードを入力します。そうすると自身の進捗が確認できるマイページが最初に表示されています。そして左のメニューから学習を選択すると、お申し込みいただいた研修コースのコンテンツがこのように配信されています。構成はテストと講義、そしてテキストが PDF で提供されています。受講を始める前にこの始めにをご覧いただくと、担当講師からここで何を学ぶのかの説明を聞くことができます。講義は章ごとに分かれ進んでいくと、セクションごとにさらに細分化されています。では実際に講義ビデオを見てみましょう。講師の説明スライドが連動されていますね。レイアウトメニューでスライドを大きくするか、講義を大きくするか、またどちらか一方にするかを選択することができます。では今度は戻ってテストを実際に見てみましょう。こちらも章ごと、そしてさらにレベルごとに分かれています。こちらも実際に内容を見てみましょう。回答し、判定をクリックすると回答と解説が表示されます。テスト形式は7種類、テキストを入力するほか、複数選択やドラッグ&ドロップでの穴埋めなど、楽しく確実に力がつく仕組みとなっています。レポートでは現在のステータスを確認することができます。また受講中の疑問は直接お問い合わせから登録することができます。このように自学でもしっかりと学べる仕組みをオンデマンド研修超サポウェブ塾では実現しています。